はい。半魔家の本家の半魔陽先生です。今日はね、ちょっと知り合いを、よくテレビに出てらっしゃるね、評論家の山田五郎さんですね。私とはもう古い、同じ年なんですね。彼は京大を卒業してましてね、山田五郎さんね、評論家のね。で、京大で、お父さんがね、和光大学の学長をやってまして、私が高校の時に和光大学の文学部の勉強をね、やった時にお世話になったんですね。山田五郎さん、評論家の山田五郎さんというのでですね、この真ん中に乗っておりやしてますけども、私と同年代なんですね。で、私はね、大学は高校を卒業してからね、和光大学の文学部を高校までに勉強しちゃってからですね、卒業証明書はないですけどね、資格はもらえませんでしたけれども、大学の、ね、高校の時ですね、しかし普通、高校までに終えちゃったんですよ。和光大学文学部をね、勉強を終えまして、それから神奈川工科大学、電気科を卒業したんですね。で、じいさん2人とも東大、おじも東大でね、私の家、は勉強が非常に多い男の世界でありましてね、山田五郎さんも勉強がね、しっかりしてまして、京大というと東大の次ですからね、京大の次ですから大変難しいところを卒業してる。で、親父さんも、学長をやってた、和光大学の学長をやってましてね。で、お父さんのね、家にはね、ちょうど和光大学のね、ちょっと裏側に行ったところにあるんですね、家があったんですね。今は知りませんけれども、何回も行ったですね、私はね、高校の時ですね。で、鶴川ね、小田急線の鶴川にあったんですけども、まあそういうことで、一回神奈川の方の私の家にね、山田五郎さんがね、来たことがありましてね、そんなことでね、山田五郎さんは私と全く同じ年齢ですね。全く同じ、ね、年齢でしてね、まあそういう関係ですね。ただね、私はね、直接彼とは話したことないんでね、それはちょっと注意してくださいね直接は会ってません。家に来たということはね、知っておりますけれどね、私の方の家に来たということは知ってますけども、会ったかな、家で会ったかもしれませんけどね、彼 の, お父さんの 家にね、家で会ったかもしれませんけれども、忘れちゃってるぐらいですね、大昔なんでね。まあそんな関係ですよ。で、そんなことで、今回半魔陽先生とですね、半魔家の本家の半魔陽先生と山田五郎さんですね、兄弟一つの、ね、評論家とかちょっと、もうちょっと父が結構高いんで、評論家の先生とか言ってもいいぐらいな感じの人ですね。そんな感じです。ただの評論家っていう感じではございませんね。そんな感じです。どうもありがとうございました。